始まりました、のんびり二人旅、略してのん旅。ポンコツパーソナリティのようちゃんです。ポンポンポンコツパーソナリティのだいちゃんです。嘘でしょ。ということで、この動画ではのんびり二人で道の駅に行ったり、美味しいグルメを食べたり、御朱印を集めたり、綺麗な景色を見たりする動画になります。はい、今日ものんびり2人で旅をしていこうかなと思います。で、今日行くのはここ比叡山じゃんということで、比叡山延暦寺に行きたいと思います。説明しよう。比叡山とは滋賀と京都にまたがる山であり、古くから山岳信仰の対象とされてきた。山中にある延暦寺は平安時代最澄により開かれた日本天台宗の本山寺院である。平安京の鬼門に位置し、当時の都を守る役目を果たしていたと言われている。で、今回は、こんな感じのルートになってます。電車で三条、京阪三条まで行ってから、そこから京阪バスで、比叡山へ行くバスに乗って、比叡山まで行きました。で、比叡山のバスターミナルやったっけ、そうだね、まで行くんですけど、山頂まで行く、そのままね、山頂まで行く、ところもあるので、山頂に行きたい方もこのバスで、いいかなと思います。はい、ということで、バスターミナルまで来ました。で、バスのまあなんかね、乗ってる間に景色を撮りたかったんですけど、もうあの三条、京阪三条で乗った段階で、座席に座ることができないぐらいに人がパンパンで、まあ結構立ちっぱで40分以上、1時間ぐらいかかったか。そうだね、それぐらいかかってたね。うん。まあ、1時間ぐらいかかったんで、乗るんだったら京都駅から出てるので、京都駅まで出て、そこから乗った方がまあ早めにね、バス停で待ってれば座れるんで、そっちの方が楽かなと思います。で、今回は特別拝観っていうのをやってたんだよね。そう、国宝殿、と開山院、で、あと、まあ、あの東塔、東塔っていうんだけど、まあ、その2つを特別に見れるということで、見に来ました。もうね、なんて言うんだろう、バスターミナルのその部分の木も結構紅葉してて、まだ紅葉仕掛けの時期なんですけど、結構綺麗かったなと。で、車で来る場合は、ドライブウェイを通ってこないといけないので、まあ、それもまたちょっと、ややこしいかなと。お金がかかる区間の中に比叡山があるので、車で来られる方もちょっとそこはお金をちょっと見積もっておいた方がいいかなと思います。まあその分だけドライブウェイだったらいろんな景色が見れるポイントがあるんだよね。うん、途中にね、展望台みたいなとこがあって、高いとこから滋賀を見下ろせるような感じにもなってたので、全然ありだと思います。で、よっちゃんの恒例のパンフレット、あさりあさり、まあいろいろありました。で、この時期は11月だったから、ちょうどもみじ祭りとかね、いろいろそういうことがやったりしていて、で、紅葉の見どころのポイント、ドライブウェイで ここの場所がいいですよっていうのと、あと御朱印、まあいっぱいあったんだな、これがまた。で、比叡山は、3箇所分かれてて、その3箇所全部で比叡山と言ってるみたいなので、まあ車を使わないと他の2箇所に行けないので、ちょっと今回は1箇所の部分だけということになってます。ただ県に関しては3つとの共通券、になるから3箇所共通で、チケッ
ケットが入ってるので、お得かなと思います。はい、長い長いよっちゃんのパンフレットあさり、まあその横にはねこんな感じで紅葉の写真こんな感じで撮れますよっていうのもあり、で、中に、お土産屋さんかなあるので、入りました。とりあえず物色ということで、なんかないかなと、なんかあったっけ、まだ出てこないんだけど柿のねお餅っていうのがあったりして、うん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 、これ帰りに買おうっていう風に言ってたんだけど、忘れた、帰りはここを通らなかったから、そう忘れた、そう食べれなかったっていう、うん、忘れた、あれ季節限定だったんだよね、うん、まあいろいろお菓子が置いてあったり、クリアファイルがあったり、あったり、うん、で、その奥には食堂が、あって、ご飯が食べれたりというような場所になってます。で、そこから外に出ると左側はなんかカフェみたいなのがあったかな、うん、そうだね、ぜんざいとか売ってるとか、そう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 、お店があって、で、その奥にチケット売り場があるという感じになってました。で、チケットが何枚だっけ、チケットが全体的なチケットが1000円、うん、で特別拝観用のチケットが500円で、1人1500円と、うん、今回は特別配管込みだったので、込みで行こうと思ったので、1人1500円ということになりました。でいろいろ催し物のことが書かれてたりとかね、うん、そうそう、でこれか、うん、延暦寺の、まあ、書道順番拝見ということで当日限り1000円とで、裏にはね、サントリーボスボス、缶コーヒーね、なんか絵の横に、参拝記念スタンプっていうのが押せるみたいなんですけど、まあちょっとここはね、なんて言うんだろう、どこにあったのか分かんなかったんで、残念ながら押せませんでした。で、こっちが特別拝観用ということで、右の3つの白いところに、ハンコが押されてね、すみすみと、あと何日に参拝しましたよっていうのが押されてるような感じになってます。で、とりあえず券を買って、中に入りました。で中に入ったらすぐ左手側に今回のなんて言うんだろう、イベント催し物、催し物、戦国と比叡ということで、比叡山焼き討ちから今年で450年の節目ということで、うん、資料展示がいろいろしてありました。そこはね写真とか撮れないからね、うん、だいたいこんな感じってお話になるんだけど、なんだっけ、信長さんのやつと秀吉さんのやつが置かれてたんだよね、うん、信長の時代に焼き討ちをされてしまって、そこでそのまま廃れてしまうかってなった時に、秀吉の時代に秀吉が、じゃあちょっとお金出すからそうそう立て直しなさいよってことで寄進をして立て直したという感じかな、確か、うん、何が一番記憶に残ってる？焼かれたけど残ってたあの仏像4体かな。もう顔とかも判別しにくくなってるぐらいに焦げ焦げで焼けてたけど、うん、確か12点のうちの4つが残ってたんだっけ、十二神将の、うんうん、でまあおそらくこれかなみたいな感じの、うんうん、ことが書かれてたんですけど、うん、まあ非常にね、お堂とか焼け落ちるぐらいまで焼かれてるのにそこだけ残ってたっていうのはなかなか興味深いなと思いました。私はあれかな、昔のさ使ってたさ、あのなんていうんだろう、透かしが入ってたりとかさ、何だっけ、金のやつで仏具じゃないけど、あのかけるやつ、ああ壁にかけてるやつな、はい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 、はい、あれが結構良かったなって思った。やっぱ結構ね、昔なのにすごい凝った緻密な作りをしてて、結構ここだけで 3,40 分ぐらい使ったんちゃう、だいぶ長かったで、もっと1時間ぐらい使ってるね、一個一個説明見ながらやったからね、うん、じっくり読んでじっくり見て、ああなるほどねっていう、うん、のを見てたんで、結構ここでね時間を食いました。で、これが後々大変なことになります。そうだね
で、もうすごかったなーなんて言って、とりあえず出てですね、次がどこ行ったんだっけ、根元中道やったっけ、大高堂の方じゃなかったっけ、大高堂やったっけ、うん、大きいところ行ったよ、大高堂かな、かな、うん、大高度行ってる、あ、そうやな、うん、ということで、坂を登って、行きました。でこの坂ね、両方になんかいろいろ絵が描かれてて、絵と説明があって、まあそれも見ながら、ってことで、ちょこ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 やって見ながら、あまり見てるとね、あの人通りが多いんで、あのぶつかると大変なんで、ちょいちょい前見ながら横見ながらという感じで、上がっていって、ちょっと広い広場のとこに出ました。入り口のとこにはね、石碑が立ってて、でこれが大講堂だね、うん、大講堂がありました。結構大きかったね、この建物。そうだね、まあこれも中は映してないけど、中すごかったな、すごかったね。各あの宗派の開祖の像で、像ってか絵画、うん、肖像画だったりとか、うん、あとは像もあったね、うん、像もあったし、インドの方とか中国の方の、うん、有名なあのお坊さんの肖像画とか、うん、壁にいっぱいかかってて、うん、すごかったね、うん、すごかった。なんか一つのなんか資料館みたいな感じな、うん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 、勢いで、うん、そうそう、多宗派のことも結構その肖像画で書いてあったから、なかなかすごいなっていう感じでした、うんうん、で、その横、大講堂の横に盆書があってですね、1人50円で、1回打てますよということだったので、じゃあついだしちょっとつかしてもらおうということで、つくことにしました。でここね、音がすごくきれかったんで、撮っておいたので、聞いてください。まあ、結構ね、なんて言うんだろう、重くもないけど軽くもないという、響く感じだったね、うん、だいぶ長く余韻の残るいい音をしてました。で、その後は、根元中道やな、うん、ここから根元中道に行こうかなということで、階段を降りてますけども、もう右のね、紅葉がすごく綺麗に赤くなってて、みんなここで写真撮ってたんだけどすごく、うん、綺麗な紅葉がこの横にあります。まあ帰りに撮ってるんで、その時にちょっとね、まあ、こんな感じで前もあるし、もう至る所で紅葉があったので、写真撮るところはいっぱいあるかなと思います。で、この根元中道なんですけど、残念ながら、改修工事中ということで、中には入れるんですけど、まあ、小屋ではプレハブで覆われてるような形になってます。あと6年後だっけ、そんなぐらい、うん、結構ね、長い期間かけて、修復中ということで、でも中は見れるんで、うん、入って損はないかなと思います。で右側に御朱印の社務所がありますよということで、階段の奥ね、階段の奥なんだっけ、これか、文殊楼というところがあるみたいなんですけど、ちょっと時間の都合で行けてないんですよね。これが唯一残ってたところじゃなかったかな、確か。はい、うん、確かそんな感じだったな、うん、で、その道中には星峰稲荷もあるんですけど、ちょっと行けなかったんで、まあまあ、その行くところの、その階段の両脇の紅葉がすごく赤く綺麗になったんで、まあ写真ではこんな感じと。そっか、御朱印はもらったけど行けなかったんだっけ。そう、行ってない行ってない。あ、そっか、次行こう。本当は行きたかったんだけどな。うん、行きたかった。で、これが御朱印の、紙では何番だ、 A かな、 A かな、あ、根本中道って書いてあった、ごめんなさい、根元じゃなかった、根本だった。イオーデンっていう、略種如来ということで、イオーデンという
なんか結構あの細めの筆でしっかり描かれてるような感じ、とてもかっこいいですね。で、その次が、伏見稲荷、まああの御朱印の紙では、どこだったかな、ね、あ、そう、 BB、うん、抱き二点、ということで、祀られているので、それが書かれていると。まあ、あのスタンプっていうかそのハンコの部分も星になったりと結構変わってる。で右の下には、キツネさんのハンコが押してあるということで、ノーマルのやつ。でこっちはよっちゃんが買った青の和紙に、金の墨で書かれてる抱き二点というやつを、これ特別かな？そうそう、あの、うん、縁がある日にだけそれぞれの御朱印、うんうん、でこういう特別なやつがあって、で今回は馬の日、うん、にちょうど行ったから、それで抱き二点のやつで、なるほど、ということで、貴重なやつを1枚、買いましたと。この根本中央ですね、現在、外側の、修復中ということで、瓦とかを全部剥がした状態、まあ、工事過程を見、工事中の場所を見れるということでこんな感じ。全部やっぱね、あの昔の建物なんで木なんですよね。建物内は撮影禁止だけど、ここだけ撮影 OK、うん、だったから、屋根の上、そのステージに上がったところだけは撮れますよということで、ただあの工事関係者の写真は撮らないでねっていうふうな、うん、注意書きは書かれてましたけど、まあ写真は撮れるのでちょこちょこっと撮ったんですけど、まあ、あのすごいね、全部あの細かに見てて、あの虫でやられてたりとかしてるようなところは全部あの白いチョークでここここここって丸がつけられてて、でもう替えの、ね、あの木材も横にちょこんと置いてあったりとかしてあって、あ、しっかり修復してるんだなというのが分かりました。根本中堂出た後ですね、特別配管の、うん、先に戻ったんだよ、ね、そうそうそう、先にねこっち行きゃよかったんですけど、階段院の方に行こうかなということで、あ、地図見間違えた、反対だということで慌てて上上がっていくと、うんうん、大講堂の奥に、この2つがあるので、歩いて、一生懸命歩いて坂道登って、行っております。ちょうどその最澄さんが亡くなってから1200年経ったから特別配管になったってことなのかな、どうなの、その辺はちょっとわからん、単純にこの時期やから特別配管にしてるのか、1年に1回ってことかな、うんうん、で、階段院っていうのは、その天台宗お坊さんになりますよっていう儀式を得度する儀式の場所かな、うんうん、そうやね、という場所で、まあ、あのお坊さんになる人じゃないと絶対入れない場所、あ、そうなるのか、うん、そうなる、そうなる、うん、あのお坊さんの関係者か、お坊さんになこれからなりますよっていう人じゃないと名前を授かるところだから、うんうん、修行をしてお坊さんに立派な一人前としてなりますよっていう時の儀式の場所だから、もう一回そのお坊さんすら生涯に1回しか入れんところやろな、うんうん、なんで一般人は絶対に見れん、中、うん、見れんとこやから、うんうん、このね、あの朱色もしっかり塗ってあって綺麗な外観と、中はあの暗幕であの光が入らないように、してありました。中はすごかったね、すごかったね、うん、ピリッとした空気で、うん、なんかあのちょっと空気感がすごい重いというか、なんていうか、なんて言ったらいいのかな私そこだけ空気が違うとしか言えないけど、うん、まあ、あのすごかったですぜひ機会があれば見てみたらいいんじゃないかと、ね、うん、これもう一回公開されてる時は、うん、絶対行った方がいいなと思います、うん、で、それを見た後は、法華宗寺寺院等々ということで、そのすぐ横にあったのかな、うんうん、もう一個坂上がった上のところに、まあ、上がって階段も上がってだね、そうそうそう、うん、で階段上がったところ、目の前にあるのが阿弥陀さんのなんかだね、そうやね、阿弥陀堂やね、うん、阿弥陀堂があって、その左の
等が東塔ということになります。でここにも鐘があって6箇所なんだ、全国の主要の場所。なるほどね。最澄が経典を移して、全国の要所6箇所に、法灯を建立して納めたということで、そのうちの一つらしいですね。で、ここには、金剛界五仏ということで、金剛界曼荼羅の中心にある、5つの仏さんの像が置いてあるということで、中を見ました。ここも残念ながら中は撮影はできませんと。ここはね、金剛界の曼荼羅の絵がすっごい綺麗で、で柱も裏の壁側もいろんなところに絵がびっしり描いてあって、めちゃくちゃ綺麗かった。さっきのはさ、おごそかって感じだけどさ、こっちはきらびやかって感じ、どっちかってと。そうやね、ここもね、今後もしね、特別やりますよっていうのがあった場合は、まあ500円で見れるんで。そう、3つで500円だからね。3つで500円やから、絶対見た方がいいと思う。すごい綺麗かったです。はい、で、根本、あ、間違えました、阿弥陀堂ですね。阿弥陀堂をそのまま続きで見た後に、あの時が、13時、何分やったっけ？20分とかそんなやったかな、その時点で。13時じゃないの、まだ。たぶん12時か。12時、うん、12時20分ぐらいで、そうそう、あ、違う。12時40分ぐらいか。あ、そうだ。で、で次、ケーブルカーが、30分ごとにしか出ないから、次1時だからやべえっつって、慌てて、ケーブルカーの乗り場に、半分ダッシュで、行きました。でも間に合わなかった、ね、間に合いませんでした、タッチの差で間に合いませんでした、で、そのケーブルカー、比叡山のところから、山を降りて、坂本というところまで、ある、ケーブルカーですね。でこれが、比叡山側から撮った、琵琶湖ですね。滋賀を一望できる、ところです。すごい綺麗かったね。綺麗だったね。だいたい00分か30分か、で、この時期は臨時で、10分かなんかそこらに1本15分だね15分だっけな、15分に1本、出てるということで、なんとかね、その15分の臨時便の方に、乗ることができました。でケーブルカーの件はこんな感じ。金額は870円、片道870円、で中も結構ね、ちょっと古い感じのレトロな感じでいいかなという感じでした。で、まあ15分ということだったんで、慌てて並んで、券を処理してもらって中に入ると。でもう、中に入ったら、下から上がってきてるやつがあったんで、おそのままじゃ乗れるじゃないかということで、乗ることにしました。で、今は戦国バーサルとコラボしてるということで、お寺のスタンプラリーやったっけ。そう、比叡山自体のスタンプラリーもやったり、そうそう、ってことなので、この戦国バサラのラッピングのケーブルカーと。ただ12月5日までだから、もうちょっとやな、多分動画を出してる頃には多分もう終わってるかも、終わってるかなって感じ、で、このケーブルカーの中もラッピングされてるし、なんなら何て言うかな、その比叡山の説明、アナウンスも中井さんがやってくれてるっていうね。そうそうそう、声優さんが声を入れてくれてるという感じで、声も楽しみながら外も楽しめると。でこれは伊達政宗ね号なんだけど、もう一個が真田幸村号っていうのがあって、そう途中でね赤いのがすれ違ってたんですけど、ちょうど右側に乗っちゃったから、それは映せなかったかな、
ということで、乗ってすぐスタート。結構急やったなこれ。そうだね、うん、で意外と速いスピードが、うん、思ったより速かった、うん、だいたい20分ぐらいかかるんだっけ。そんな感じ、うん、30分から20分ぐらいかな、うんうん、で途中に2つぐらい駅があったやったかな、うん、ただ、この臨時便に関してはその途中の駅は止まらずに一番下まで一気に降りると、うんうん、いうようなことを確かアナウンスで言ってたような気がします。でこの山の中を走ってるこのケーブルなんですけど、その途中、その下に降りる途中も木々が結構紅葉してて、うん、だいぶ綺麗かったなと。で今日の総集、うん、ということで本来の目的は比叡山、まあ、今行きたかったから行ったっていうのもあるんですけど、この後ねケーブルカーで降りた先で、今回のメインが待ってるので、とりあえず今回はここまでということで、比叡山の総集なんですけど、一言で言うと全く時間が足りない。本当はね時間があればね斎藤とか横川地域、うん、にも行きたいなと思ってたんだけど全然足りなくて、ね、そう、もうあの最初のね比叡山 の, あの焼き打ちの剣 の, 、うん、あの資料のところ見るだけですごい時間はかかるし、うん、もう一個一個ねじっくり見てるとね、うん、な1週間ぐらいでも足らないんじゃないのっていうぐらいの、ね、量、とにかく時間が足りない、うん、結構朝早めから行ったんだけどね、うん、9時ぐらいから、うん、もうちょっと早い、8時ぐらいのバスに乗ってるはずやから、うん、で9時過ぎぐらいに着いてたはずやし、うんうん、でこのバス、このシャトル乗ったら1時でしょ、うん、全然時間足りん、うんうん、もうあの比叡山行くんやったら比叡山で1日でスケジュール切った方が多分いいかなっていうぐらいの、うんそうだね、見どころがたくさんあると、うん、いうことで、まあ、ちょっとまた次回機会があればちょっともう一回行ってみようかなと。今度はドライブウェイで行って車で行ったらその横川の方とかもシャトルバスが出てるんですけど、多分時間がね限られてくると思うので、できれば自分の車で行って好きなタイミングで、斎藤横川の地域も行けたらいいかなと、うん、あと春とか夏もね良さそうな、うん、あの冬は確かあれ入れないんだよね。冬は多分無理、雪だから、あの雪積もるから寒いし、うんうんうん、だからそういう時期にも行ってみたいなって思う、うんうん、なんだね、山頂まで行ったりとかね、うん、まあ、横川の方行ってそこから降りてって、うん、滋賀の方からぐるっとまた下道で帰るとかって言ってもありかなとも思うので、うん、そんな感じです。では次は後編、どこに行くかは後編のお楽しみということで、お金も次回で、次回で OK、うん、ということでチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。では次回をお楽しみに。それではさようなら。